皆さんこんにちは。今日は花火の仕組みの説明をしたいと思います。花火、こんな丸い形をしてますが、中はどうなっているかというと、この通り、火薬がぎっしり詰まっています。で、大きく分けて花火3種類の火薬を使ってます。まず1つが発射薬、2番目が割薬、3番目が星という火薬です。これ順を追って説明していくと、まずこの花火の玉、筒を使って打ち上げます。で、こうやって入れるんですけど、中がどうなってるかっていうと、まず筒の底に発射薬を入れときます。で、これは花火の玉の外についてるんですけど、この発射薬に最初火がついて、ドーンと打ち上がります。と、同時にこの導火線に火がついて、じわじわ燃えていって、2番目の火薬、割薬。上空、花火の玉が上空に達した頃に、割薬に火がつきます。で、そうすると花火がぼっと広がる。これは割薬って花火を割る火薬なんですけど、こいつに火がつくと同時に、3番目の火薬、星に火がつきます。で、この星っていうのは光る火薬で、この一個一個のセンス、皆さんの目に見えるやつです。で、花火がドーンと丸く開くようになってます。花火の仕組みについて分かってもらいましたか？それじゃあまた来週。